皆さん、こんにちは。囲碁が大好きな、カラステングのクーロンです。今回の囲碁人物伝は、五聖と称えられた第四世本因坊道作について紹介します。全国有数の、なりすなの海岸として知られる、島根県の大田市丹羽町、間地にある、琴ヶ浜。本因坊道作は、昭和2年、ここ、間地で生まれています。同作の生まれた山崎家は、毛利元就配下の家老、松浦田島守を祖とし、江戸時代初期に石見銀山開発に関わり、財を成して、代々、間地村の庄屋を務めた家柄です。同作の母は、熊本藩三代藩主、細川綱俊の乳母で、同作の兄は熊本藩に仕えていますが、同作は、7歳の頃から母に囲碁を習い、14歳頃に江戸へ出て、本因坊家の門人となります。なお、山崎家は、同作のほか、同作の弟、井上同作隕石や、後の時代に、井上隕作隕石と、3人の家元当主を輩出した囲碁界の名門で、現在も、同作が使っていたという碁盤や、琴ヶ浜で拾った貝殻と、自然石で作った碁石も残されています。頭角を現していった同作は、寛文7年にお城越え初出仕し、翌年には、三世同悦の跡目となりますが、同年、師匠同悦が、名人安井三智が囲碁界を統括することに異を唱え、開始された争い碁において、共同研究により師匠を支え、延宝3年に、安井三智を、名人に、天上へと追い込んでいます。争い後から2年後の、延宝5年、師匠、同悦は、騒動の責任を取る形で、同作に家督を譲りますが、実力が際立っていた同作は、家督継承とともに、五所へと推挙され、他家からの異論が出ることは、なかったそうです。圧倒的強さを誇り、当時の一流棋士たちを、ことごとく、1000以下に打ち込んだ同作は、実力13段と称され、現在でも、史上最強の棋士に名を挙げる人が多くいます。同作は、いくつかの功績を残していますが、その一つに、第一声の確率が挙げられます。名人を、9段。お城の出場資格が与えられる上手を7段とし、その間を、準名人8段と規定。以下、2段の差を一子とする制度は、大正13年に日本棋院が設立されるまで採用されていました。また、同作は、手割りの考え方など、多くの革新的な手法を生み出しています。一つ一つの局面での勝ちにこだわる、従来の力碁ではなく、全局の調和を重視し、ある局面で不利になったとしても、大場を制することができるなら、平気で石を捨てる合理的な打ち方を多用。その感覚は、現代の碁に近いことから、同作は、近代囲碁の祖とも呼ばれ、五聖として称えられています。天和2年、当時、薩摩藩支配下にあった琉球の使節団が、江戸へ訪れた際、同作は、琉球一の碁打ちと呼ばれた、米珍浜飛花と対局しています。初代三歳校、名人は、外国の碁打ちとは、三子置かせて対局するのが、慣例となっていましたが、同作は、四子での対局を指定、そして14目の大差で、勝ちを収めています。浜飛花は、改めて同作に指示し、上手7段に、2子、すなわち、三段の免状を与えられて帰国。同作流を取り入れた琉球の囲碁は、大いに発展したと言われています。名人碁どころとして囲碁界を統括していた同作は、他の家元など、囲碁界全体のことにも気を配っていました。上京2年、2世林門入は、同作に、わずか、8歳の息子、長太郎を託して亡くなります。同作は、12歳となった長太郎に家督を相続させ、三世林門入を名乗らせると、
門人に指導させ、育成しています。井上家は、初代井上胤石が延宝元年に亡くなったため、道作の弟、道佐が井上胤石の名を継承。道佐は、名人御所となった兄を支援していきます。二人の母が乳母を務めた細川家が、お家存亡の危機に陥った際も、道作の依頼で、井上家の屋敷を担保として、3200両、現在の価値で、約3億円の資金を用立てています。道作たちの父兄弟である、熊本藩三代藩主、細川綱俊は、父の死により、慶安3年に、わずか、7歳で家督を相続していますが、当初、幼い綱俊は、正式に、兵士として幕府へ届け出されておらず、細川家は、改易の危機にありました。この時は、家臣たちが奔走し、ようやく、綱俊の家督相続が認められたのですが、後の時代になり、綱俊の家督相続に際して、不手際があったとして、幕府は、楽器や、虎の皮の蔵覆いなど、細川家に伝わる家宝を没収しようとします。お家存亡の危機となった細川家は、細川家と縁が深く、幕閣にも顔の利く、道作へ相談。道作は、囲碁の指導をするなど、縁の深かった、元蘇我用人、牧野成貞のアドバイスを得ながら、政界工作への支援を行っています。そして、政界工作のために、細川家より、資金の用立てを依頼され、その役目を、弟の道佐に任せたのです。資金の工面は、本因坊家でもできたのでしょうが、道作は、すでに、細川家と強いつながりを持っている本因坊家より、井上家が多用し、細川家との関係を深めていった方が、囲碁界全体にとって、いいことだと配慮したと言われています。こうして危機を脱した細川家は、以降も、井上家とのつながりを深めていきますが、それが、後の時代に思わぬ形で役立つこととなります。嘉永2年、当時の当主井上秀哲が、精神に異常をきたし、門人を惨殺するという事件が発生します。公になれば、井上家は、改易となる大事件でしたが、殺された門人の父は細川家家臣であり、細川家は、秀哲の引退という形で内々に処理し、井上家は、改易の危機を免れています。道作の配慮が、時を隔てて井上家を救ったのです。道作は、御弟子と呼ばれる優秀な弟子を筆頭に、多くの人材を育成しています。以前も紹介しましたが、御弟子たちの打ち方は、江戸時代中頃から、後半にかけての碁打ちたちより、むしろ、AI 登場前の現代の碁の感覚に近かったと言われ、道作自身は、AI と感覚が似ていると評されていることから、この頃の囲碁の水準がいかに高いものだったかわかります。特に、道作は、御弟子の一人、小川道的に期待をかけ、後目としますが、道的は、わずか21歳で夭折。続いて、佐山作元を最後目にと考えますが、道作より、1歳下の御弟子の一人、桑原道節が異を唱え、争い後により、後目を決めるよう訴えます。対応に苦慮した道作は、弟の道佐と協議し、道節を、井上家の後目にすることで納得させています。しかし、最後目となった昨年も25歳で亡くなり、その後は、後目を立てることはなかったそうです。元禄15年3月26日に、ご生、道作は亡くなりますが、臨終において、13歳の神谷道地を後継者に指名、井上家当主となった道節を、後見として、道地の育成を託しています。本因坊家当主は、それまで、京都の寂光寺へ葬られていましたが、道作は、遺言により、江戸の本明寺の塔中、観音院へ葬られ、以降、観音院が、本因坊家の菩提寺となっています。